Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Tahiti Hana's Tahitian Show. Have a great time and come and join us in the islands of Tahiti. Yaurana, Maruru. Samba. Samba. Samba.
たちタヒチハナ、先ほどのステージに続きまして、ただいま2時よりセカンドのステージをお届けさせていただいております。先ほどのファーストステージの方は実は全然違う内容をお届けさせていただきまして、もうザ伝統のタヒチというものをお届けさせていただきました。オーレロから始まって神々に祈りを捧げ、見逃した人、はい、もったいなすぎますということで、また何かの際にいろいろなところでこうやってね見ていただける機会を増やしていただければなと思っておりますが、こちらのセカンドのステージの方におきましては、現代ミュージックとコラボレートした現代的なタヒチャンダンスをお届けしています。なのでさっきの皆さんが聞いたようにディズニーランドの曲であるとか愛の賛歌、そういったものをアレンジしてタヒチャンアレンジしたものなどを皆様にお楽しみいただいております。さあ今ここで3人待っておりますが、現代タヒチの中でも今とても注目されてあるそれぞれの技術力を競うソロダンスというものがあります。それを今からこの3人の可愛い子ちゃんに競い合ってもらいますので、音は同じですが皆が全然違う動きをするのをみんなこうやって努力しているんだな、ちっちゃいのに頑張ってるなという心を込めて拍手で応援していただけたらと思います。タヒチハナ残り半分ぐらいですね、半分になりますが、このモダンな現代的なステージを最後までお楽しみください。マルル
いるとや